当地アイドルトヨタの星スタートです。左から自己紹介。はい、ひかこと斉藤ひかるです。はい、あーちゃんこと新田けあれです。はい、エピこと岡田ゆかです。はい、あかりんこと岡田あかりです。はい、ルーちゃんこと佐藤るのです。はい、なーちゃんこと牧野なぎさです。はい、ひなたんこと萩野ひな子です。はい、みそらです。はい、みょんみょんこといせみょんです。はい、くーぴょんことあっそらしずくです。はい、ちぬちゃんこと浜川ちないです。はい、るかんことるかです。はい、みっきーこと近藤みきです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、このトヨタ施設ミュージックパークトヨタ市民音楽広場は第1、第3金曜日の19時から行われていて、第1金曜日がアイドルデー、第3金曜日がアーティストデーということで、今週は第2そうなんですよ。ちょっと変則的なんですけれども、はい、今月は第2と第4かな、はい、そうですね、そうだよね。再来週もまたここであるんですけれども、はい、もうめちゃくちゃ急に寒くなってね、本当冬って感じ。そうだね、一緒に盛り上がってどんどん暖かくしていきましょうね。暖かくしていこう。はい、4月1日に、9枚目のシングル新曲ウーマンが発売されるんですけれども、そのリリースイベント真っ最中ということで、はいで、はい、今回も新生堂さんが来ていただいております。あそこでありがとうございます。寒い中ありがとうございます。はい、予約も絶賛行っているので、まだね、予約してないよっていう方は、ライブ終わりに申し込み、予約記入用紙にね書いていただけたらなと思っておりますので、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、そして新衣装が行きますね。そうですね、良かったですね。寒い中着れて中に着込める。なんか下何着てるんだっけ。極暖と裏着物めっちゃあったかいやつ。でもさ、腕伸ばすとさ出てきちゃう、ね、中に入れとかないと、ね、ちょっと恥ずかしいから気をつけてね。ちゃんとしまってくださいね。はい、ということで早速1曲目はいきたいと思います。はい、新曲です。聴いてください、ウーマン。Oh,
のウーマンという曲はですね、女性とはこうであるとかいう決めつけではなくて、すべて女性にとっても、もちろん女性を応援する、皆さんにとっても、みんなに向けた女性だけじゃなくて、こう女性を愛するすべての人とか、そうですね、はい、そうすると、すべての人に向けた女性参加となっております。はい、リリースイベントたくさんあってね、最近はそういうところでしかできないバラード曲だったりメインに披露してるんですけれども、今から3曲久しぶりにやる曲をやっていきたいと思います。聴いてください。モノクロームデイズ。Oh,
曲もですね、1月5日の定期ライブ23ぶりの披露となります。すっごい久しぶり、めちゃくちゃ久しぶりですね。久しぶりすぎて緊張する。はい、それではずっと隣に並んでてくれた。それでは聴いてください、ご当地ソング。
ですね、発売されるウーマンの中に収録されるドッペルゲンガーという曲なんですけれども、この曲もねリリースイベントの最中にたくさん披露してるんですけども、この曲ミックスコールがたくさん入るんですよ。そうなんですでリリースイベントの時だとね、はい、お店の中だったりして声出さなかったりするんですけど、はい、そのせいでねライブでもねちょっと静かになり、がちなので、そう、簡単にミックスコールの、はい、講座をしたいと思います。いいですね。みそちゃんお願いしていいですか。はい、最初のですねイントロ、はい、曲が始まってすぐですね、はい、皆さんが曲こう聞きなじみのあるコールが入るんですけど、ちょっと待ってから、うん、シャー行くぞ、タイガーファイヤーサイバーファイバーダイバーダイバーバイバー、ジャーじゃーっていうやつが、うん、入りますね、はい、入ります。じゃあ誰か歌ってもらってもいいですか、イントロ。何だったっけ、あ、そっちこっちどっちだっけ、テケテケテケテテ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 テシャーベッドゾーダイガーファイヤーファイバーファイバーダイバーバイバーじゃあじゃあ、すごいですか言えたあ、でも曲中にもみーちゃんが合図してくれるんですよね。はい、そう、あ、はい、そうですね、あかりんがシャーベッドゾーで、はい、あとサビが、はい、サビのところにも、はい、おいおいっていう、これはね、あ、そうだね、覚えてなくてもね簡単に、はい、おいおい真似していってもらえれば大丈夫です、うん、はい、そして A メロ B メロとかはですね、今マイク持ってるメンバー名前をコールする場所があります、はい、ぜひ皆さん大声で、寒いと思うので声出せばあったかくなると思います。なので絶対なる大声で推しメンじゃなくてもみんなの名前をぜひぜひ呼んでください、うん、外だけど恥ずかしがらずに誰も大丈夫いつもの感じで誰も大丈夫私たちもね寂しいから言ってもらわないとね、そうそうそう、もちろんカメラで写真撮りながらでも大丈夫なので、はい、ぜひぜひ名前呼んでください。それでは行きましょう。それではみんなで楽しんでいきましょう。ドッペルゲンガー、そっちこっちどっちだって、仲間たち
場所だとしてもご当地アイドルトヨタの星スタートでした。